第65回日刊スポーツ賞中山金杯 G3 芝の 2000m ハンデ戦、9番ベルーフ競争から除外となって出走馬13頭です。スタートしました。ほぼ揃いました。先行争い横一線、全く横一線、内をして2番のスピリッツミドル、スタンド前出ようとしますが、すっと3番ステランウィンド、坂を上がるところで7番のマイネルフロスト、先頭へと並んでいきました。今度は先頭に立ちます。4番手に4番ネオリアリズムがつけて、2馬身差5番山風エース、前から5投目、8番クラアンジェリコ6番手、そのうちに6番のブライトエンブレム、中段のインコース、その後1馬身半差、中段後ろ外目に10番のフルーキーで1コーナーカーブを回っていきました。行きました7番のマイネルフロスト、この馬が主導権を取って3馬身リードを取りました。2番のスピリッツミノルはポツンと2番手にコーナー回ります。2馬身差3番ステラウィンド3番手、1馬身半がいて4番ネオリアリズム、4番手で1馬身半差5番山勝エース、前から5投目、まもなく向こう正面、1馬身半差中段、内に6番のブライトエンブレム、外並んでいった8番のフラアンジェリコ、その後ろ2馬身がいて1番ロンギングダンサー、向こう正面中間、その後ろに10番のフルーキーがつけています。中段の後ろ、あと13番マイネルディーン、そして14番ライス・トゥ・フェイム。 1000m1 分2秒3のペースになりました。後方から2投目、11番の名将関白で2馬身がいて12番のバロンドゥフォール最後方、800を切って3コーナーカーブ、縦に長い展開です。7番のマイネルフロスト、リードを5馬身ぐらい取って3コーナー回ります。2番のスピリッツミドル2番手、その2馬身後ろ3番ステラウィンド3番手、600を切りました。4番手に5番山勝エースが上がって3、4コーナー中間、1馬身半差4番ネオリアリズム、その後ろから6番のブライトエンブレム、8番のフラアンジェリコ、第4コーナーカーブ400を切って、その後ろ10番のフルーキー、今先頭まで6、7馬身第4コーナーから直線、逃げる7番マイネルフロスト2馬身のリード、やや離れた外から追ってきた5番の山勝エースと3番のステラウィンド、200を切りました。その後は2馬身3馬身10番フルーキー追っていますが、今4番手の一戦、粘る粘る7番マイネルフロスト、かわした5番の山勝エース、山勝エースゴール、2着7番マイネルフロスト、10番のフルーキー3着でした。